今日は東京都中野区にやってきています。こちらの方で家系のお店なんですけども、何でもご飯が無限ループでおかわりできるというお店を聞いて早速駆けつけてみました。こちらじゃん、横浜家系ラーメン2代目武闘館、行きましょう。特製ラーメンになる。多めできました。ここでご飯食べ放だから、いらっしゃい。ライス余裕余裕。すいません、おかわりお願いします。お願いします。
帰ってちょっと行こうと、ちょっと行こうと、ちょっと行こうと、あ、了解、呼ぶ人は上がってすいません、小室お願いします。ありがとうございます。初めてお盛り来た。ライス3つお願いします。得意。ラストは海苔とご飯で。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ラスト行きましょう。ちょっと今日もほとんどご飯でいっちゃったんで、もう一気残ってないですけど、はい、いただきます。完食。はい、いただきました。横浜家系ラーメン2代目武道家さんの特製ラーメン並盛り、今日は、並盛りで、味濃いめ、麺固め、油多めでお願いしたんですけども、ね、なんといっても、まあ、今日のポイントはご飯がおかわりし放題ということで、もうそれをいかに美味しく食べるかということを念頭に入ったんだけど、まずスープ一つする目から、ここはね、なんかもうとろみがすごいね。見た目の濃度もそうなんだけど、とろみがあって、あ、これは結構いけるですね、ご飯とね合いそうだなと思って。あと見た目で特徴的なのが、普通ほうれん草、海苔、ね、チャーシューはあるんだけども、ネギがね山盛りになっていて、このネギとほうれん草も普通のものよりは少し多めな気がしましたね。なのでこのスープとほうれん草、ネギなんかを浸してご飯行こうかなと。まさにそれ大当たりで、うまいね。もうとろっとしたスープとご飯が最高に合う、うん。あとお漬物、もあったんで、これもあの取り放題だったんで、それともねご飯食べたんだけど、やっぱなんといってもスープ、ご飯、海苔、ご飯、チャーシューご飯みたいなのね、行ったり来たりがすごい楽しくて、結局ご飯を2回おかわりして、これ大盛りと、ご飯の おかわりは並大盛り、あと小ライスが頼めるので、まああんまりね残しちゃうとすごくもったいないし失礼なので、食べられる範囲でということで、僕は2回おかわり、2回とも大盛り行ったんですけども、美味しくいただきました。はい、そして、ね、ここはあの中野駅からも近いんですけど、夜中深夜2時までやってるということで、あの今日変わったのはね10時ぐらいなんだけど、その時間でもまだ続々と来てね、多分これからも12時過ぎても人が来るんだろうなっていう勢いで、衰えず人がどんどん来てましたね、うん。なので今日実は自分が食べてる後ろにもね、何人もこう並んでる方いらっしゃって、何人かの方とはちょっとお話もできたんですけども、みんなこう熱く家系をね楽しそうにと食べたり話したりしてるのが印象的なお店でした。はい、ということでここまでご視聴ありがとうございました。ではまた、バイバイ。